メだわ。待って。
わマジか、ここ直されてもてるやんけ、信号。くそー、せっかく真横向いてたの写真撮っとけよかったな。マジか、大阪府警仕事が早いな。標識はまだ曲がったまんまのやつとか結構あるのに、信号だけ先直しやがったな、大阪府警め。くそ、直ってやがるぜ、どいつもこいつも。ダメだわ、直しやがるわこれ。マジか。もう一発大きな台風来ねえかなこれ。死ぬほどでかい台風来て、もうあちこちの信号ぶっ飛んだらいいのにな。信号機全部直してやるかなこれ。ダメだ。もう結構夜になったら涼しいのに、まだあれやんな、ちょっとジメッとする分もあるから、半袖半ズボンでうろうろしてるやつおるな。もう今日涼しいけどな。でもちょっとジメッとしとんな。もう車のエアコンはまあ今まで24度やったけど、24度じゃもう寒いからもう26度ぐらいでちょうどええけどね。ちょうどええ感じやけど、まあ、雨がパラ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 降って、雨のおかげでね、もう日に日にこう気温が下がっていくけど、どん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 もうアスファルトが雨で冷やされて、今まではアスファルトが熱こもってたから、アスファルトに降った水がすぐ蒸発してまた雲になって雨が降って、それがどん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 雨で冷やされて、もうアスファルトがどんどん冷たくなって、アスファルトってだからすごいよねこれね。こんなんもきっとあるんだろうな、台風が発生しやすいっていうのは。なんか水道管の工事とかやっとんな。西成はいまだに停電しろからな、一部。うちのマンションとかはまあ、大丈夫やったけど。大黒町の事務所な、桜川の事務所とかは全然被害なかったけど、西成の待機場とか寮とかは多少、近所のコンビニのね、冷凍物が在庫がないって、あれはびっくりした。冷凍物だけなんで、アイスが1個もなくなってんのね。なんなんそれと思って、溶けたんかなあれ。きっと溶けたんだろうなあれ。溶けてもたからもう何も仕入れんのもあれやしみたいな。なんかもう在庫来ないわみたいな。ちょうどいいんじゃねえみたいな。冷凍物だけ全然ないんだけど、どういうことと思いながら、まあどうでもいいか。値段になるようなもんねえかな。行きつけのねパチンコ屋が休み、寝台入れ替えで1日丸々休みやったんで、今日はジャグ配信しませんでしたけど、実はね昼過ぎくらいからマルハン行こうかな思ってたんだけど、まあ家ちょっと昼寝してから行こうと思って寝て起きたらもう夕方6時だった夕方の6時だったわ。でさっきまでちょっとお姉ちゃん2人乗っけて、何してんのこいつら。1時半ぐらいに飲みに行きよったけどね。でまあ1時間ちょっとぼーっとしたの帰ろうと思って帰ってきて、やることねえわ。もうなんで昼の仕事の時に限っていつも雨降るの、もうやめてもらえます本当に。いいんだけど。
なってきたし、もううわうわうわめっちゃ降ってきた。うわもうなんでもう降ってきちゃったよ。ちょっとやんだ。やんでる間になんとかお家に入りたいな。やんでる間にまた降ってきた。もうところでさ、僕は台風来てね、大阪住んでてね、大変な目に遭ってるのに何の支援も届かないんだけどね。高級黒毛和牛とかね、高級刺身とか、あと高級日本酒とか高級ワインとか何も僕の家に届かないんだけど、これどうなってんの？支援グッズが何も届かないんだけど、郵便が支援してんのかなと思って、まあ2日ぐらい待ってみたんだけど、何も届く気配がないのよね。おかしくない？いつ届くの？支援お待ちしてるんですけど届かないんだが、どういうこと？住所がわからないからかな。もう一度住所言うときましょうか。郵便番号 544-0013、郵便番号 544-0013、大阪市生野区辰巳中 K2 プランニング宛てでお願いいたしますっていうね。支援グッズが届かなくて困ってんだけど。なんで老人ホームの入り口開いてるのかな。雨で何も見えないわ。雨で見えないわ。土砂降りすぎて見えないんだけど、線が。ちょっとこれで一回止めて、ちょっと雨宿りしてから止め直すか。雨降りの家の中とか車の中から見るの楽しい。どういう意味？届くわけないでしょね。ファンレターとかさ、僕へのね支援とか貢ぎ物とかね、プレゼントとか届かないんだけど、郵便が遅れてるだけかな。それとも住所みんな分からなくなっちゃったのかな。一応念のためもう一度ね、お届け先宛先ね、お伝えしておきますね。宛先はこちら。郵便番号 544-0013、郵便番号 544-0013、大阪市生野区辰巳中 4-3-1-703、 K2 プランニング宛てでお願いいたします。もう一度言いますね。郵便番号 544-0013、 大阪市生野区辰巳中 4-3-1-703、 K2 プランニング宛てでお願いいたしますということでね、これは動画に上げときますので、 YouTube に上げときますのでね、聞き取れなかった方ね、何度でも再生して何度でもね、メモ取っていただいてね、発送してくださいね。お待ちしておりますね。僕が欲しいのは、現金、お金、金品ね、金目のもんね、ロレックスとか、あと、車とか、タワーマンションとかのね、分譲とかね、所有権とか、あとはそうですね、黒毛和牛ね、高級黒毛和牛とかね、お刺身系とかね、あとはお酒ね、いろいろなものね、お待ちしております。ファンレターでもいいですよ。ファンレターでもね、
まあネタ的にね配信で使わせていただくのでファンレターでも全然いいです。試しにファンレター送っていただいたらね、いや読んでもいい内容にしといてくださいね。例えばここは読まないでっていうとか読まないでって書いておいてもらわないと僕全部読みますからね。あーた方の個人情報も全部読んじゃうからね。あーた方の個人情報も全部読んじゃうからね。ここは匿名とか書いておいてもらわないと、ね、読んでもいいよっていうよりもここは読まないでって書いておいてもらわないと全部読んじゃうからね。お待ちしております。まあどちらかというとね、現金化できるものもしくは現金でお願いいたします。これはね、あくまでも寄付もしくは視聴料ですからね、古事記では一切ありませんのでね。一切古事記というのはね、住所も定まらず職業もないのにもかかわらずね、お金を恵んでもらう人のことを古事記というのであって、僕はね住所も決まっておりますしね、職